この寄付金は明治安田生命保険がより豊かな地域社会づくりを応援するために、従業員がゆかりのある地域を指定して募金したものに会社から上乗せをして各市町に送っているものです。この日はその目録の贈呈が行われ、式には水谷敏夫町長をはじめ関係者4人が出席しました。式でははじめに明治安田生命保険の福谷光弘四日市支社長が、この募金は従業員のいろいろな思いが詰まっているものなので、ぜひ有効活用してほしいです。また、このような取り組みを通して元気な街づくりのお手伝いができると嬉しいですと挨拶し、目録が贈呈されました。皆様拍手をお願いします。明治安田生命保険はこれまでコロナ禍の影響を受ける地域を後押しするため、全国1210の団体や組織に寄付を実施。東院町ではビアティン三重のホームスタジアム戦開催時に血管年齢を測ることができるブースを出展するなど、健康増進や地域づくりのための様々な活動を行っています。贈呈を受けて水谷敏夫町長は、皆さんの思いのこもった寄付金をありがとうございます。東院町は健康活躍の街としていろいろなことに取り組んでいるので、今後ともご協力いただけると大変ありがたいですとお礼の言葉を述べました。この寄付金は新型コロナウイルス感染防止対策に充てられるとのことです。